こんにちは、ゆっくり霊夢です。こんにちは、ゆっくり魔理沙だぜ。ねえ、この前パン切り包丁の切れ味が悪くなっちゃって。あれどうやって研いだらいいの？パン切り包丁も研げる専用のシャープナーがあるぞ。それを使えばいいだろう。だがな、あまり研ぎすぎるなよ。なんでよ。切れる包丁の方が危なくないでしょ。使い方を間違えると大変なことになるからな。今回はパン切り包丁で人の命を奪った、凶悪事件について解説するぜ。パン切り包丁で人の命を奪うだなんて、何かの間違いなんじゃないの？しかもだ、その模様をスマホで撮影したんだぜ。パン切り包丁っていうのでも驚きなのに、それを撮影までしてるなんて、信じられないよ。この動画を見ると、エステサロンを経営していた美人社長三浦幸子の生い立ちから、事件のその後、事件が起こった本当の理由まで、詳しくわかるから絶対に見てほしいんだぜ。それではゆっくりしていってね。この事件は、2021年3月29日、青森県で起きたんだ。犯人は、エステサロンを経営し、4人の子供を育てていた。美人社長の三浦幸子なんだぜ。すごいね、4人も子供がいて、エステの経営もしてるなんて。すごい優秀な人じゃないの。4人の育児をしながら、SNS に自身の美しい写真を、数多く投稿していた美女が引き起こした。パン切り包丁で人間に手をかけた、恐ろしい美人社長、について解説していくぜ。よろしくー。三浦幸子は青森県の十和田市に住んでいて、学生時代から短気な性格だったようだな。彼女を知る友人によると、とても喧嘩っ早く、ストレートに物事を言い放つタイプの女性だった、と言っているぜ。そういう強気な性格だから、エステの経営と育児を両立できてたんじゃないのかな。そうかもな、非常に努力家な一面も持っていて、三浦幸子は母親に自分の悩みや不満を相談することはあまりなかったようなんだ。全部、自分で何とかしようとしてたんだね。三浦幸子は、過去に飲み屋で働いていたことがあったんだが、年上のお客さんと男女の関係になって、子供を産んでいるんだ。そうなんだ。そういう感じじゃないと思ってたよ。案外流されやすいのかな。このお客さんは、相当なお金持ちの男性だったらしいんだが、二人が夫婦になることはなかったようだな。その後、さらにもう一人子供を出産しているぜ。不倫関係だったとか、結婚できない複雑な事情があったんだろうね。この事件の被害者となってしまった。内縁の夫である和田恭平さんと出会った時には、すでに二人の連れ子がいたということだな。さらに驚くことに、この内縁の夫の会社員、和田恭平さんにも連れ子がいたんだ。なんだか、複雑な家族構成になってるね。男女の関係になった二人は、やがて互いの連れ子も含めて、一緒に生活するようになったんだ。いきなり大家族になっちゃったね。でもなんで結婚しないんだろう。さらにだ、三浦幸子と和田恭平さんの間にも子供が生まれたんだ。つまり、三浦幸子の連れ子が二人でしょ、和田恭平さんの連れ子が一人だよね。それで二人の間に子供が一人で、計6人で暮らすようになったってことね。すごいわ。こうして、この複雑な6人の大家族で生活を送っていたんだが、家族関係がややこしくて、ギスギスしそうなものなんだが、この家族の関係は決して悪くなかったんだ。仲良くやってたんだ。素晴らしいよ。内縁関係なんだが、和田恭平さんは子供たちの学校行事に参加していて、その様子を自身の SNS でも投稿していたんだ。相手の連れ子はあまり可愛がらない傾向があるけど、和田恭平さんは違ったんだね。一方の三浦幸子は、育児をしながらエステサロンの経営もして、家族のために一生懸命に働いていたんだ。子供のために必死になっていたんだね。三浦幸子と和田恭平さんは、籍は入れていなかったんだが、周りから見ると仲のいいおしどり夫婦のようだったらしいぜ。幸せそうじゃない、それがなんでこんな事件を起こしちゃうんだろう。冬に子供たちが雪遊びをしている横で、和田恭平さんが近くで雪かきをする姿を近隣の住民は目撃しているぜ。すごい平和な家族模様ね。額縁に収めたいくらい心温まる光景だわ。また夏には海に旅行へ行くなど、どこにでもいる平和な家族に見られていたんだ。本当にここまでは事件とは縁がなさそうな感じなんだけど。三浦幸子は子育てとエステサロンの経営の傍らに、SNS に大量の動画や写真をアップしていたんだ。その投稿内容は有名アーティストの歌を歌っているものや、筋肉トレーニング自撮り、さらにはお肌加工なしですなどと、わざわざハッシュタグをつけた加工していないすっぴんの写真まで公開しているんだぜ。これは、エステの宣伝も兼ねてるんだろうけど、自己顕示欲も強かったのかな？さらに三浦幸子はお酒が大好きなんだ。まあこのお酒が事件の引き金になるんだけどな。
飲むのが大好きだと SNS に投稿していて、自らの体の一部を晒した、際どい写真もアップしていたんだ。酒に飲まれるタイプの人なのかもね。子供たちも顔出しでネット上に公開されていて、この投稿を見た子育てをしているママたちからは、4人の子育てをしながらエステサロンを経営して、こんなに綺麗だなんてすごい、と支持されていたんだ。人気があったんだろうね、エステサロンも繁盛してそう。しかしだ、そんなとても仲のいい。周囲からはおしどり夫婦と言われていた二人の間には亀裂が生じていたんだ。なんだろう、あんな平和そうな家族だったのに、ちょっと怖いかも。三浦咲子と和田恭平さんは、二人ともお酒を飲むのが大好きだったんだ。二人とも異常なくらい、酒癖が悪かったんだ。三浦咲子はもともと、物事をストレートに言う性格だからな、アルコールが入るとそれが増強するんだ。そうなると一方の和田恭平さんも怒り出して、収拾がつかない始末。時には大喧嘩に発展することもたびたびあったんだ。お酒って怖いね。本能がむき出しになっちゃう人がいるもんね。この大喧嘩は相当なもので、和田恭平さんが怪我をすることもあったそうだな。そのため警察沙汰になることも何回かあったんだ。これさ、二人だけだったら、お互い様で終わるかもしれないけど、子供たちがかわいそうだよ。子供のことを考えないほど喧嘩するなんてちょっと異常だよね。さらに事件の2年前には、三浦咲子が夫婦喧嘩について、警察に相談に出向いているんだ。内容は和田恭平さんから、暴力を受けているというものだったんだ。警察は内縁の夫である和田恭平さんに、そのようなことはやめるよう警告をしていたんだ。正直お酒をきっぱりやめるか、別れるしかないと思うよ。和田恭平さんが三浦咲子に対して日常的に手を挙げていたという情報もあるんだが、実際のところはどれほどのものだったのか、アルコールが入った中でお互い様だったのかは分かっていないぜ。まあ、いずれにしても二人の間に喧嘩が絶えなかったことは確かなんじゃない。和田恭平さんにしろ、三浦咲子にしろ、本人たちが事件にすることは望んでいなかったんだ。この時に、きちんと事件として被害届を出していれば、こんな事件は起きなかったと思うけど。ここから、この事件の詳細について解説していくぜ。よろしくー。その後は、警察が和田恭平さんに警告をしていたことが聞いたのか。事件が起きるまでの間、警察に相談は持ちかけられていなかったんだ。事実2020年9月に、和田恭平さんの子供を産んでいるしな。しかしその裏側で三浦咲子は、自分の悩みを母親にも話していなくて、自分の中にしまい込んで仕事や子育てに向き合っていたんだ。こういう時に、相談できる友達や両親がいればいいのに。きっと孤高の女社長だったんだね。三浦咲子の母親は、まさかこの後、自分の娘がとんでもない事件を起こすなんて思ってもいなかったんだ。まさか、って感じだろうね。この事件から5日前に二人の間に生まれたばかりの赤ん坊と、三浦咲子が笑顔で映る動画も、SNS に投稿されていたんだ。さらに事件2日前には、内縁関係の夫婦と子供たちが、楽しそうに草むしりをする姿が近隣住民の間で目撃されていたんだ。さらに事件当日にも美容に関する投稿もしていたぜ。こうしてみると、目立った事件の兆候はないんだね。本当に事件は突然発生したんだ。2021年3月29日事件当日、この日の夜はいつも通り二人して自宅でお酒を飲んでいたんだ。ここから不穏なことが起きるんだね。一体どういうきっかけかは分かっていないんだが、お酒の勢いもあって二人は激しい口論になったようで、いつものごとくの大喧嘩が始まるんだ。またこれ、子供の前でしょ。子供たちが一番かわいそう。和田恭平さんは、その場を離れようとしたんだが、三浦咲子本人の怒りは収まらずに、和田恭平さんを執拗に追いかけ回して、とんでもなく恐ろしいものを持ち出すんだ。ああ、それがあの。そうだ、三浦咲子が手にしたのは刃渡りの長さが20センチもある、パン切り包丁だったんだ。しかし、なんでパン切り包丁？いろいろな事件を取り上げてるけどパン切り包丁は初めて聞いたよ。そのパン切り包丁を和田恭平さんに振りかざして、首元にかけて振り下ろしている。この時、三浦咲子は複数回切りつけているんだ。何回も切りつけたのか。パン切り包丁で切られたらすごく痛かったと思うよ。この時、家中が次第に赤く染まっていったらしいぜ。和田恭平さんは抵抗もできずに、動かなくなっていき、ゆっくりと息を引き取ったんだ。でも、びっくりしたんだろうね。それでパニックになって動けなくなったんだと思う。三浦咲子はまた恐ろしいことに、この時の状況をスマートフォンで撮影していたらしいんだ。なんでそんなことするの？全く理解できないよ。
そして午後11時半過ぎ、三浦咲子は正気を取り戻したのか。警察に通報し、内縁の夫の首のあたりを刺した。と話しているぜ。この通報を受けた消防隊員が現場となった自宅に急いで駆けつけると、そこには倒れ込む和田恭平さんの姿があったんだ。駆けつけた人たちもびっくりしただろうね。和田恭平さんは、すぐに病院に搬送されて、必死の救命処置が施されるんだが、治療も虚しく、1時間後には帰らぬ人となってしまったんだ。残された子供たちが不憫だよ。三浦咲子は、自らの犯行なのに、ものすごい悲鳴を上げながら和田恭平さんの名前を呼んでいて、しっかりして、などと叫んでいたんだ。自分がしたという認識がなかったのかも、それか自分はやってないって思いたかっただけなのかも。翌日の早朝に三浦咲子は逮捕されたぜ。当然だよね。2022年5月29日に、青森地方裁判所で初公判が開かれたんだ。三浦咲子は起訴内容について、正当防衛を訴え無罪を主張したんだ。逃げているのを追いかけての犯行でしょ。いくらなんでも無理があるんじゃないの。三浦咲子の弁護側は犯行当時の状況を、威嚇のために持ち出した刃物が揉み合いの際に刺さった、と説明しているんだ。それに対して検察側は、冒頭陳述で、殺傷能力が高い凶器を使ったことや、和田恭平さんの首元に、体の中心に向かうような致命傷があったとして、強い殺意があったと指摘したぜ。そして三浦咲子被告人に反省が見られないとして、三浦に対し懲役16年を求刑したんだ。三浦咲子は子供がいるから、無罪もしくは執行猶予が欲しかったんだろうね。そして2022年9月6日に判決が下されるんだ。判決公判で裁判長は、被告人が犯行の際に撮影していた動画の映像や、音声の記録などから生命の危険が迫るような仕打ちを、内縁の夫である被害者の和田恭平さんから受けた様子はなく、正当防衛は成立しない、と指摘しているぜ。そうだよね。逃げてるところを追いかけているんだもんね。さらに裁判長は、相当な力で犯行に及んでいて、危険性の高い行為だったことは明らかで、三浦咲子が和田恭平さんの命を奪うという強い意志も認められると説明していたんだ。そうして言い渡された判決内容が、懲役13年だったんだ。妥当だと思うよ。判決を受け弁護側は控訴するか検討するらしいな。控訴は難しいと思うよ。新しい証拠でも出てくれば別だけどね。一番かわいそうな残された子供たちなんだが、三浦咲子の母親が面倒を見ているんだ。そうか、それが一番いいだろうね。三浦咲子の母親は、テレビの取材に対して、私の育て方が悪かった、と涙ながらに謝っていたんだ。この取材時に赤ちゃんをおんぶしていたんだ。おんぶしていた子供って、きっと三浦咲子と和田恭平さんの子供だよね。お母さん辛いね。かわいそう。三浦咲子は、SNS に自らの写真とともに次のような言葉を投稿していたぜ。外見の美しさは内面の美しさから、見た目はお金をかければ誰だって綺麗は保てるもの。大事なのは内面にあり、心を磨き強くすることで自然と外見にも現れる。残念。自分が一番内面を磨けてなかった。今回は酒に人生を狂わされた夫婦の事件を解説したぜ。お酒は百薬の長と言われたり、おみきという言葉もあるほど。日本ではお酒に対して寛容で、悪いものではないとされているんだが、今回のように酒に狂わされる人もいるってことは、忘れない方がいいよな。飲まないと寝れない日があったりストレスが多い社会でもあるけどね。お酒に振り回される人生は恐ろしいよ。お酒は飲んでも飲まれるな。よ。ということで、このチャンネルでは世の中のヤバい人物や事件について解説していくぜ。この動画は事件、犯人の背景経緯を知り、今後このような被害に遭わないために役立てていただけたら幸いだぜ。最後までご視聴いただきありがとうございました。